天使ありがとうございます。天使こんばんは、こんばんは、こんばんは、こんばんは。こんばんは。ちょっとフライング、ちょっとだけフライング、ちょっと45分になるの待ちましょうかね。一緒にこんばんは、こんばんは、こんばんは。こんばんは。もう45分か。もう45分だ。45分でした。こんばんは。こんばんは。ダッシュで家に帰ってきました。おかえりなさい、おかえりなさい。そんないつもこの時間に帰ってるの？そんなの？あともう一回くらいかな。こんばんは。みりんが18時45分をお知らせします。イエーイイエイイエイ。みんなお仕事終わりかな、それともお仕事中に見てますかお疲れ様です。お仕事終わった方はお疲れ様です。気をつけて帰ってくださいね。ねえ、寒いからね、お外も気をつけて帰ってください。うん、仕事中です。おお、頑張れ。今日は仕事休み。お、じゃあちょっとゆっくりできたかな。お疲れお疲れ。はい、ということでですね、今日はあんまり時間はないんですが、はい、やりたいこといっぱいあるので、はい、まずはですね、ダララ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 、今日の朝発表されました、私たち2022年度の、ベストヒット歌謡祭に STU48 として初出演します。イエーイ、おめでとう。
ありがとうございます。すっごく嬉しいです。本当にベストヒット歌謡祭、そう、めちゃくちゃ嬉しい。おめでとう、ありがとうございます。私も私も AKB としては2回目、いや4回目かな4回目かな、 AKB としては3回出てるかな確か。うん、そうなんです。だけど STU としては初めて、はい、出演させていただきます。とっても嬉しいです。本当にこんな大きな歌番組に出演させていただけるなんて、 STU として出れるのが嬉しい。そうなんですよ、本当にそう、それがとっても嬉しい。確かにみちゅも、そう、みちゅはセンターで立ってますからね。ノーウェイマン AKB のシングルでそのフロント3人をダンスオーディションで決めようっていうのがあって、そうなんです、それに STU からみゆみゆとみちゅが出て、みちゅがそのノーウェイマンをベストヒット歌謡祭4年前かなにそうセンターで踊ってるんですよ。すごいよね。私も後ろで踊ってました、みちゅの。嬉しかったな、めっちゃ鳥肌立った。今村美月って出た時、そう、一番最初に出たのはアンクレットかな、11月のアンクレットで、次がノーウェイマンで、その次があの10年桜10周年、10年桜から10年っていうので10年桜を歌いました。10年後にまたこの場所で待ってるよ、はい、やりました。なんか髪飾りに AKB って入っててすごく嬉しかった。そうなんです、に出演させていただきます。嬉しいね、そう、すっごく嬉しい。大阪でねあるんだよね、そう、嬉しいな。出れるの本当に嬉しい。聞いた時めっちゃびっくりした。なんか3回ぐらい見ました。ベストヒット歌謡祭出演決定しましたっていうのを何回も見直した。え、このベストヒット歌謡祭って私たちが知ってるベストヒット歌謡祭だよねと思って。そうなんですよ、嬉しい、とっても、ね、すごいよね、嬉しい。すごく大きなステージ、しかも3年ぶりの有観客だから、あれかな、私も3年ぶりかな出るのが、ちょうど3年ぶりだから、すごい有観客全部出させてもらってる、嬉しいね。そう、私も3年ぶりに出演させていただきます。裏配信にも出てくれたらいいなね。裏配信もあるよね。そう、私も出たことあるから楽しみね。嬉しいな、なんかAKB さんで出演させていただいた歌番組にいっぱい STU で出れて嬉しい。すごいよね。今日から、そう、今日から観覧応募が
始まってるみたいで、すごく大きなステージだから、はい、ぜひぜひ私たち応援しに来てください。当たるかなね、いろんなアーティストさんのファンの方がいらっしゃるから倍率すごそうだなね。嬉しいな。ね、いろんな方と共演できて嬉しいですね。日向坂さんもいらっしゃって、その前ご挨拶行った時とかにね、一緒に共演できるように頑張りますって言ったけど、まさかこんなにね早く一緒に共演するっていう夢が叶うとはね、すごいよね、嬉しいな。そう、 NMB さんも出演されるので、チーヒーさんはこの間のアットジャムでお会いしたからそれぶりかな。チッヒーさんのセンターの曲かな、楽しみだな。チッヒーさん久しぶり会うの、2ヶ月ぶりとか、久しぶり久しぶりっていうのかな、2ヶ月ぶり。いいなぁ、そういっぱいね、皆さんにいい報告ができてとっても嬉しいです。とっても嬉しいね。こちらも嬉しいです。朝からテンション上がったね、本当にテンション上がった。嬉しいな。これから年末にかけてね、いっぱい歌番組あるから、いろんな歌番組にね出れたらいいな。嬉しいな。こんなね、だって年末って本当にいろんなね歌番組スペシャルがあるからいろんな報告ができるといいな。ニュース大好きの上さんね、なんか歌番組の時だけなんかお知らせのお知らせやってて、なんだかなんだかなんだかね、そう、あ、今日ツイッター見ていいねしました、ありがとう、ありがとうございます、嬉しい。ユミリンきっかけでまた盛り上がってきてる。いや、私きっかけじゃないですよ、皆さんきっかけですよ、皆さんきっかけでもあるし、曲きっかけでもあるし、まあメンバーもねみんな頑張ってますから、いろんな、あとはスタッフさんがねいっぱい頑張ってくださってたりとかするのもあるからね、うん、嬉しいな、いっぱい頑張ってくださってるんだろうなね、見えないところで。なんか皆さんからも見えないかもしれないけど、私たちからもあんまり見えないところなんです。そうだから本当に想像するしかないけど、本当にね ST のためにっていろんな方が動いてくださってるんだなってもういっぱい実感しますね。素敵な一年ね、本当に素敵な一年です、2022年、嬉しい、本当にいろんな夢が叶っていく年ですね、嬉しいな、嬉しいね。そうなんですよ、はい。そしてですね、あのごめんなさい、めっちゃ最近なんかバタコさんであのブログが大変遅くなりました。今日更新しましたブログを、本当にすみません。でもその代わりになんか適当にとかじゃなくてちゃんと書いたので、ちょっと時間ある時に見てくれたら嬉しいです。あれ月曜日から書いてるから、なんか
と10月中旬ですけどとか言ってるけど、そう月曜日からすごい4日間かけて書きました、ごめんなさい。そう今日はですね、そのブログ更新しましたの、ブログ更新しましたを、はい、ツイッターで更新したいと思います。ちょっと待ってね、あ、先日ファンクラブに入ったのでブログチェックしました。おー、ありがとうありがとうありがとう、ブログに入るにはこうしてこうしてさ月曜日にコラボらなくていいよ、ありがとう。でもね、自分で決めたしね、あと月曜日に書かないと絶対もうなんかああだこうだでちょっと書かなくなっちゃうので、私はハッパなんだっけ、 AKB ハッシュタグ AKB秋祭り、はい、それではツイートしたいと思います。あ、ちなみに私がね、私がツイートする、ブログ更新しましたってツイートする写真の画像はだいたい1枚目の写真です、ブログの。なのでその一番最初の前メンバーブログの一番最初に表示される写真となっておりますので、ぜひ気になった方はぜひぜひです。そうなんかここで入ってなくっても直近の何個かはね、そのタイトルと写真だけ見れるようになってくるので、ちょっとはいそうしてみました。それではツイートしまーす。いきます。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。あ、この写真ですね。あ、そうだね。見た方はもう写真ご存知だと思います。ぜひぜひ感想いっぱいお待ちしてます。いいね。オンダ、レンカノレン、色白のマスカット、ぼっち1号、イソケン、青のり、ミッチ、メカル、グッチョブ太郎、ガンツー、ナディバ、ハッパフミフミ、ミエスク、リツイート、ミリン、チナユズ、ナンナンセイ、ポムドレッド、イソケン、ヒーロー、アッキー、ミッチ、ナオ、ミエスク、ノリヘクス、バウアー、藤本イツキ、ゼクスト、イケボ、ナディバー、ありがとう。あ、わかんない。ちなみにこれ、あれがあれかも。おぉ、あれがあれかも。あ、やっぱりそうかも。なんか、もしかしたらお名前呼ぶのとかって鍵かけてる人読めないかも、表示されないよね確か。見たよってありがとう、このワンピースかわいいね、あ、ありがとうございます、嬉しい。そう、鍵かけてる方の返信も読めないんだよね私確か。そうなので返信も見れないので、いいねも見れないかもです。そうだからご了承くださいませませ。帰ってからの楽しみ、忙しげなかブログありがとう、こちらこそありがとう。ユミの衣装も飾ってやると思うとしみじみしました。ああ、そう、でもまあ私も参加してた曲の衣装みたいな感じですね。そう、あ、ますますオタク人生貫きたくなりました、嬉しい、ブログありがとう、いつも待ってますよ、ありがとう、優しい、ありがとうございます。
そうだね、これは今日昨日とかじゃなくて、まあ先日なのでちょっと前の話とかなんですけど、基本割となんかそうリアルタイムのことはあんまり書かないかもです。そのなんか公表してないっていうか、なんていうか、はい。なのでいつ行ったかはご想像にお任せします。お任せお任せ。そしてですね、今日は一大イベントがございまして、ショールームでメールをも見てくださってる方はご存知ご存知なんですけど、なんと今日ララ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 ラインスタグラムを更新します。イエーイ、やったー、お待たせしました、お待たせしました。お待たせお待たせ、ついに、ついにです。お待たせしました。イエーイ。ありがとうございます。お待たせしました。もう特大スペシャルな、私はもう一人で1万いいねしたいぐらい、めちゃくちゃいい写真です。めちゃくちゃいい写真。そう、貴重なインスタ更新、そうなんです、貴重なインスタ更新なんです。私インスタはなかなかその更新頻度がそんなに高くないので、はい、インスタ更新は一番一大イベントです。まだフォローしてないよって方はぜひフォローをしてお待ちください。多分ここから10分ぐらいかかります。から10分ぐらいかかるので、はい、ハッシュタグ、ハッシュタグコスモス、そう、うちの犬ね、保護犬なんですよ。あんこちゃんは。明日があんこ。花。コスモスのさ、あれがないよね。絵文字がないよね。ないよね。残念。あ、全部言ってる。全部言ってる。ちなみに写真は12345枚あります。5枚あります。あ、もうかけちゃった。もうかけちゃった。
マジでこれは何枚目が好きか本当に5通りに分かれると思う。私は全部好き、全部好きだから載せちゃう。全部何を1枚目にするのかもめちゃくちゃ迷いました。めちゃくちゃ迷ったけど、これにしました。いやマジで可愛いから5枚見てください。はい、本当にユキです。それではいきます。インスタグラム更新します。インスタグラム更新します。いきます。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1。えい、更新しました。今回珍しく横画像が一番最初にあります。なかなかないんじゃないかな、私の投稿で横画像がっていうのは。いいね、のぞみ、みえすく、なおつかぽん、井上よしひろ、たけちゃん、いち、のりやくす、あお、翔太、じゅんじろう、やちりん、なかちゃん、ケンティ、つろり、ゼクスト、イケボ、みぞけん、なお、おわっちゃん、たしろ、よしゆき、ま、そら、あきら、みなゆ、藤本いつき、いきなりくん、そばる、YH、あきー、小鳥丸、圭一、必勝、SP バード、キュッテン、マケドニアン、佐藤、道明、米井、のぞみ、カミテル、はじけん、なんなせ、オータス、ベナルン、ベナルン、ヤギさん、ありがとうございます。はい、ということで、す、あ、コメントもいっぱい、ありがとう。かわいい、かわいいよね、コスモスとエミリン、かわいい、あんこー、かわいい、あんこー、かわいい、かわいい、あんこー、確かに1枚目素敵、1枚目の写真最高に、全部いいですか、3枚目好きです、わかる、かわいい、超かわいい、ワンちゃんかわいい、2枚目が夢の世界、夢の世界くらい素敵な空間好きです、好きです、4枚目のベロ出し、あんこかわいい、2枚目が好き、花と美女と名犬かな、あんこちゃんギザかわいいです、かわいい、ゆみあんこー、一枚めっちゃいい、あんことエミリンのツーショット、背景がコスモス畑は最高すぎるよ、鼻に合う、エミリンもあんこちゃんも可愛い、あんこが可愛いんですよ、あんこちゃんが可愛いんですよ、可愛い、エミリン3枚目がいいですね、ユミあんこ最強、ユミあんこ可愛すぎ、可愛い、可愛い、1枚目のワシャってやってるの最高です、あんこもエミリンも可愛いね、1枚目にあんが愛を感じる、そうワシャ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 ってやってるから、これキャワワー、秋晴れと一面のコスモスがめちゃくちゃ綺麗、そう秋晴れでした、これもまあ先日、先日いつかあんことコスモス畑に行ってきました。あんこちゃんもエミリンもコスモスも可愛い、変わって、おいのよしよし、あいいなー、おいぬ、おいぬ、おいぬ、コーツつけたかがたくてめちゃめちゃに迷うけど、1枚目が2人の関係性が感じられてよき、どれもいい写真ですね、2枚目が好きです、4枚目の写真が好き、素敵な毛並み、そう、あんこちゃんかわいいでしょ、あんこちゃんいい顔してる、1枚目と5枚目よくやったんでよき、2枚目は風景画的要素あるよね、キスはどれもかわいい、そうなの、本当に本当にやばい、全部可愛い、選べない、ゆみあんこ嬉しいです、どっちも可愛いです、可愛いよね、5枚目が可愛い、あんこちゃん可愛い、1枚目いいね、そうそうそうなの、
ありがとう、いっぱいコメントありがとうございます。いや本当にいいんだよね、うちの犬は本当に可愛くって、うちの犬は本当に可愛いんですけど、ありがとうございます、可愛さを共有しました。あんこちゃん何キロですか。おお、リンゴ2個分ですかね。あんこちゃんも女の子なので、かわいいです、かわいいです。2枚目と3枚目がいい、いいよね。もっとあんこちゃんのソロカットを載せたかったんですけど、もうなんか犬犬犬犬犬犬犬みたいな感じになっちゃうから、ちょっと残りはメールとかでも送ります。メールで、ここから先有料です、かわいいあんこの可愛さ有料です。ぷわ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 、かわいいよね本当にね。ありがとう、いっぱいコメントしてくれて、かわいい、やっぱりあんこが一番かわいい、君かわいいね。カメラ目線珍しくていいですよね。そうなの、カメラねあんまり好きじゃないんですよ、うちの犬。とにかくかわいい、嬉しい、ありがとうございます。ちなみに今読んでく、今リアルタイムで結構コメント読んでるので、はい、後でコメントしようかなっていうのももちろん OK なんですけど、今コメントするともれなくこの配信でコメント読まれる率が高いです。たかし、もう選べません、全部いい、全部いいよね本当に。そう、これはこうショールームだからできたことです。なかなかね、あのコメント返しとかできないので、ショールームだとあの言葉で返します、言葉で。そう、ぜひフォローもいいと思いますよフォローもいいと思います、どっちもいいと思います。はい、いや本当に可愛いな、ね、本当に可愛いんですよ、うちの犬は。犬様、犬様、犬様、うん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 、そう、生配信だからできることですよね、これは。本当にかわいい、犬嬉しい、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。そう、とても素敵な写真ばかりですね。一枚操作少子相破りか、素敵、嬉しい。あんこのファンなのでめっちゃ嬉しい。うちのさ、チワは3キロ。あんこちゃんは、子供ぐらい。ちょっと歩けるぐらいの子供ぐらいかな。あんこ、素敵な写真ありがとう。あんこのアップ写真初めて見たかも。かわいい。おお、そうか。皆さんぜひ、あんこ推しになってください。ぜひ、ツイッターの推しの欄にプロフィールって言うんだっけ、あそこ、ね、ぜひぜひぜひ、あのあんこちゃん追加してもいいですよ、あんこちゃんね、ねねねねねね、かわいい、本当にかわいいな、いや本当にかわいいな、うちの犬、いやかわいいです本当に、いやかわいいね、生きててよかったわ、本当にあんこがかわいくて生きててよかった。
ビビリの写真集買いに行こうと思ったらどこも在庫切れやった。あー、あんまりねもう入荷してないのかな、そもそも。だからぜひネットで買っ、ね、注文してもらうか、書店で取り寄せしてもらうかしていただけたら嬉しいです。ありがとう。そう、写真集とかってねもう売り切れちゃったら入荷されないところが多いみたいで、だからその重版届いた時にめっちゃ入荷されたんだけど、あれは本当になんか異例中の異例だと思う。基本あんまり売り切れて入荷してくれるところそんなにないと思う。売り切れたら終わりってとこが多いかな。うん、ありがとう。綺麗です。ワンコは幸せをくれる天使ですよね。それな、あんこも可愛い、ね、あんこちゃん可愛い、ね、本当にうちの犬可愛いんですよ。うちの犬、うちのお犬様、うちのお犬、お犬、お犬、お犬。重版大賞すごかったね、本当にあれが異例中の異例だったんですよ。だからね、本当にそんなもんです。そんな、そう、あれはちょっと違う、ちょっと違うんですよ。猫ちゃんね、かわいいよね。ありがとうございます。あ、そして今日メール7通の日なのでもうちょっと届くと思います。お待ちくださいませ。綺麗ですね、いい写真。あんことこ、あんこちゃんとコスモス畑に行ってたんですね。そうなの、かわいいね。綺麗ですね、あんこもかわいい、あんこちゃんめっちゃかわいいね。ゆみりさんもあんこちゃんも景色も全部素敵です。ありがとう、嬉しい、ありがとうございます。本当にうちの犬が可愛くって本当に可愛くってね、なかなか会えないんだけどね、そう、なかなか会えないんだけども、そう、いっぱい会えたらいいね、これからもねって思います。素敵な写真ですね、とっても幸せな気分、気持ちになります。いい写真、この写真を愛犬と見てます。おお、犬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 、いいですね。お犬、お犬、ユミリンのワンちゃんに対する愛が伝わってきます。嬉しい、綺麗な場所ですね。ユミリンさんもあんこちゃんも可愛いですね。ありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとうございます。会いたいよね、そう、会いたいね。多分ね今はねもう夜ご飯食べてテレビ見ながら横になってます。テレビすごいめっちゃダラダラしてる人みたいな、テレビ見ながら横になってますって、ご飯食べてそんな感じかな、多分もうダラダラしてる。こちゃんもおばあちゃんだからね、もう人間でいうと70歳とかだからもうおばあちゃん。うん、再来月12歳になります。あんこちゃん楽しみだな。秋通り越して冬って感じ、本当にそうなの、秋通り越してね冬だよね、びっくりしちゃうよね。2枚目と3枚目の写真めっちゃ可愛い、あんこちゃん可愛い、ありがとう。本当にさ全部可愛いよね、本当に。そうなの、全部可愛いんだよ。ありがとう、いっぱい見てっておくれやす、いっぱい見ていっておくれやす。うちのワンコ、ワンワンワンコ、ワンワンワンコ、可愛いな、なんでこんなに可愛いんだろうな。
で、ありがとう。あと今は全然話関係ないけど、ね、佐竹さんち男の子が生まれて嬉しい。おめでとう佐竹さん、おめでとうございます。ねえ、知らなかった私。そうなの、嬉しい。また会えたらいいな。一人目の子も全然会えてないから、ねえねえってみたいねって言ってもね、そうだから会えたらいいな。佐竹さん、佐竹パパ、なんこちゃんかわいい。エミリンが新しい写真集歴史を作るね。あんこちゃんの写真集作りたいね。あんこ頭グリグリみたいなね。そう、あんこちゃんのわわわわわわわってやってる。ユミリンがあんこに会えるのが嬉しい、会えてるのか嬉しい、二人ともよかったね、かっこいい。ユミリン大好き、ありがとう。そう、あれなかなか会えないねやっぱり。うん、だけど一瞬でも会えたら嬉しいなってなる。嬉しい、一瞬でも会えたら。本当に可愛いんですよ。いや今日はもう充実充実こんなに可愛い犬の写真をインスタグラムにアップできて、みんなに可愛いって言ってもらえて幸せです。あんこちゃんはあんまり吠えないの。吠えないです。この写真は弟くんが撮ったのかな。あ、うんうん、お姉ちゃんが撮った。お姉ちゃんと行った。お姉ちゃんとお姉ちゃんの友達と姉ちゃん友達のワンコと行きました。ワンコ、そのワンコ、ワンコにそうなんか無反応な感じ、もうおーみたいな感じ。あんこちゃんおーおーなんかどうもって感じで、全然そう普通だった。じゃれ合うこともなく、あんこちゃんの方が年上だから、もうなんか年上の余裕みたいな感じで、ああみたいなめっちゃ可愛かった。あんこちゃん本当に年上の余裕感だった。ワンちゃんの話って止まりませんよね。ねえ、平和しかないねえ。犬見知りしない、いや犬見知りしますよ。だからこそなんかあって感じで、別にそうじゃれ合いにもいかないし、なんかそう別に別にって感じめっちゃ可愛いそう何にもしない。そうなの、そう犬見知りだし人見知りかな。そのなんか舐めてこないかも、あんこって別に私たちに対しても別に吠えないし噛まないし舐めないしみたいな感じ。そういえばそう、なんか小型犬のねとかめっちゃ舐めてくるじゃないですか、小型犬。柴犬とかがあんまり舐めてるの見たことないかも。そういうことなのかな。ね、小型犬の方がなんか人見知りせずにいろんなとこわーって言ってわーって舐めてるイメージ。イメージだけどね。ワンちゃんにもいろんなね性格があるからね。でもなんかイメージ私の。
だな、うん、ですね。あとはもうひげがどんどん白くなっていってて、もともとあんこって鼻の周り黒いんですよ。なんかシェパードみたいな感じで、もともと鼻の周り黒かったんですけど、どんどんなんか色が落ちてって、そうたんだけど、ついにこの大きいひげもどんどん白髪になってきてて、かわいい、切っちゃ切っちゃおうか切っちゃおうかって言ってそうかわいい、ひげ持って帰りたいなって言ってた。自然に泣けてくる写真ですね。いいですね、素敵な感性をお持ちで。あんこちゃんかわいい、4枚目の笑ってるあんこちゃんがかわいい。あんこちゃん、そうなの、本当にかわいかった、本当にかわいかった。あ、佐竹さんの話をしたからか、佐竹さんがいいねしてくださってるこの投稿に、嬉しいな。いいな、本当に可愛い、本当だ、全然黒くないね、これ黒かったね、本当に口の周り、可愛い、可愛いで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 、ね、この2枚目の画角もいいですよね。お姉ちゃんがね撮ってくれたの、この画角いいんじゃないとこう下からちょっとお花の前、可愛い。この日だけでも 2,300 枚撮ってて、めっちゃ家族 LINE に送った、アルバムにめっちゃ追加した。もはや天使、そうあんこちゃんいい子にしてますね。そういい子、なんかでもあんまり抱っこされないから、もうやれやれって感じ。別に抱っこされるの好きでもないし、まあ、嫌いかな、どちらかといったら。でもでも別にされるがままって感じそうはって感じで、あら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 ってなってる。そう、かわいいよね、本当にかわいいんですよ。うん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 、かわいい、ありがとう、ありがたくありがたく、ありがたくありがたく、ピンやらピンやら、ねえ、仕方ねえなって感じな、そう仕方ねえなって感じ。あの可愛いです本当に、天国にいるような写真だね、ねえ本当に。あんこちゃんといたらね、もうどこでも綺麗だからね、本当にあんこちゃんの写真集出したいな、もう滝の家に需要しかない。うちの犬かわいいな、うちの犬かわいいんですよ。うちの犬かわいいんですよ。本当に犬。犬犬いい写真だね。ね。ありがとうございます。ありがとうね、ありがとうね。うん。嬉しい、インスタ更新できて満足、そうそう、もう満足です。これずっと、あちょっとなくなっちゃった、もうずっと更新したかった、この写真ずっと更新したくって。
月もう今年終わったって感じ。今年終わった。あ、でも私ハロウィン用に実は写真があって、これはもし31日に配信ができたら、31日にまたインスタグラムが更新できたらいいなって思ってるので、そうちょっとスパンめちゃくちゃ早いんですけど、あと4日後、あと4日後なんですけど、そうちょっとね、いやいやこれはいいでしょみたいな写真がいっぱいあって、でね私今あまだ頑張ってないんだけど、これからいろいろちょっと編集できてないなって思うんですけど、初めてインスタグラムのリールを使おうと思っていて、なのでリール用の写真っていうのをちょっと細々とたくさん撮ってきたんです。そうなんです。だからあの投稿もするし、もしかしたらリールも投稿するしってなるかもしれません。んー、そう、初めて初リールなので、あのちょっとだいぶわかんないんですけど、まあ要するになんか動画を切って貼って編集して載せたらいいのかなって。リールとは、あ、なんかインスタの動画、インスタも動画が更新できるんですけど、私そうあの投稿したことなくって、うん、そう動くユミリンが見られる、そう動く私が全然ここでも動いてるんだけど、超動いてるんだけどね、そうなの。そうなの。なんかリールなんて言ったらいいの、例えばこの、例えばめっちゃ今ちょっとパッて出てきたからだけど、きょんこちゃんのインスタの投稿の右にシャッてやったら3つ動画が出てくるんですけど、これがリールです。あのリール、これがリール、これがこれが、そう、なんか動画はさ、動画の動画でさ3つだけ見られるじゃないですか。そう、そんな感じ、ここに表示されるんです、動画が。はいはい、ああ、岩田ひなとか割と分かりやすいリール、分かりやすいリール、メリーゴーランドに完全に一緒に乗ってるとかこんな感じの、あ、この画角になるのか、これそっかそっかそっか、なんだろうな、うん、そんな感じ。そう、あ、60秒なの、へえ、ありがとう教えてくれて。60秒なんだ、へえ、60秒に収まりきるかな、めっちゃ動画撮った、ちょっと彼女感っぽい感じ、しかもうしししししし、しそうなの、編集頑張って。え、そう、普通にもし何にもしなかったら動画がだってねめっちゃあるよ。39秒1分16秒55秒30秒秒24秒25秒21秒18秒14秒3分23秒16秒15秒4秒26秒29秒17秒9秒18秒16秒15秒21秒6秒7秒18秒12秒10秒1分7秒5秒。あ、今90秒までいけるかも。本当に教えてくれてありがとう。そうなんだ、ありがとう。そうってあるから、これを90秒でしょ、
そう、90秒になったんだ。へえ、これあれだな、なんかインスタにはじゃあ切り貼りして載せて、なんかね別にね、その例えば10秒とかのやつはあの別にそれだけでもなんかいい動画っていうか普通に動画なんですよ。だからその中からじゃあ厳選したそのとっておき90秒をインスタに載せて、以外はこまごまとツイッターとか、あ、わかった、あ、載せられないのかな、あのスペサポのさブログと、うわ、なんか怪しいな、有料になっちゃうとなんか載せられないかもしれないそう、いろいろ権利上ね、そう、いろいろ権利上、かもしれない。ちょっと大人の人と要相談してみます。明日ちょっとマネージャーさんに会った時に聞いてみよう。ね、確かに、わあ、確かにな、なんかちょっとそうだな、ツイッターとかインスタとか誰でも無料で見られるものだったらあげられると思いました。ってことで、そう、みんな見られるので、まあ皆さん的に結果オーライかもしれませんね。なるんだ、なんかそうなの、やっぱりだってそれでお金もらってることになっちゃうから、有料のやつとかに載せちゃうとね、だからなんか載せられるものと載せられないものとかあってね、難しい。なんか書いてあった気がする、そんな、そう、なんか確かにな、そういうのなんかYouTuberさんとかね、なんかありますもんね、いろいろ。そう、基本的になんか動画とかが撮れるのってその私有地だったら、私有地の方の許可がないと本当はダメですからね。そう、だからそういうので、まあ、そうそう、無償なら宣伝扱いになるけど、それで商売って、そう、なんかまあ、そう、まあでも明日聞いてみようと、明日聞いてみよう、どっちにしろインスタに載せると思うのでお楽しみに。そうなんだよね、そうなかなか難しいのね。まあどっちにしろ私が
なんか編集しないといけないので、あれどうやってやるんだろう。意外と難しいよね。あとは本当に動画撮りすぎてなんかねえ、いいよ、いい、とってもいいです。そう、切って貼って切って貼って、楽しみ。そうだよね、アプリを駆使する、うん、ちょっとアプリを駆使してみます。あとはさ、はい、なんか TikTok だとどう、なんか 音源使えるじゃないですか、他のなんかいろんな私たちの曲じゃないやつもさ音がつけられるじゃないですか。あれってなんかインスタとかでもいいのかな、 音って使って、本当はダメなのかな。なんか TikTok だと逆になんか使ってくださいみたいな感じでやっぱ使ってもらった方がいいじゃないですかね。私動画、そう、なんか動画とか編集とかしないから全然わからなくって、そう、時間が短いと OK みたいなある。リール音入ってる、え、そうだよね、なんか音使ってるよね。ちょっと困った時の岩田ひな先生、音入ってるよね、なんか曲使ってるこれ、ほら、なんかしかもなんか公式のなんか人が上げてるやつ、これどうやって使うんだろうな。音楽を保存とかできる、ひなちゃんの使ってる音楽を保存とかができるよ。うん、45秒以内は OK。 そうなの、へえ。じゃあ45秒間しか動画載せられないじゃん、そういうことか。90秒まで載せられるけど、そうなのか、へえ。しかもこれのまた動画の付け方が分かんない。だってひなちゃんはこれなんか自分でつけてるんじゃなくってインスタでつけてる、これ音を、なんか、わかんないな、わかんない。あ、でもリール動画 3.9 万件ってさ、これじゃあ 3.9 万人がこれインスタで使ってるってこと、公式的なあれがあれなのかな。ね、つけられる、これどうやってつけるんだろう、聞いてみよう、聞いてみようと、じゃあ聞いてみるね、聞いてみよう。え、だから私今その表示のところが、あ、え、ディール、ディールじゃないよね、ディール、あ、そう、ディール、ディールとはインスタグラムのショート動画のことです。ディール動画をシェアするとここに表示されます。だって、あ、ね、インスタ詳しい人いる、あのさ、あのさ、これその写真の投稿にのところに、写真の投稿のところに動画を表示させずにリールのところだけに動画を表示させることってできるのかな。ああ難しいよ。あ、音源ってところがある、へえ。あ、なんか音源つけられるわ、あ、なんかカッてついちゃった、なんか、あ、へえ、これ STU もつけられるのかな、 STU48、 はい、くるくるしてる、 STU
STU、 あ、暗闇とかにしてみ、暗闇、あ、ないな、暗闇ないな。花は誰の、あ、花だれあった、花だれあるよ、花だれあるけど暗闇がない、出てこなかっただけかな。 STU48、グループ名だと出てこないんだ。これ曲名ならしい。あ、本当だ。90秒までできる。あ、倍速とかできるんだ。へえ。あ、レイアウト。サイズ設定。あ、なんだなんだ。やだ。や。あ、リールだけで表示されてるのあるよ。あるよね。ありがとう。私そうやってしたいんだ。デュアルって何？デュアル。あ、ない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 。デュアル。ちょっと難しい、これなんか投稿されたら嫌だからやめとこ、いや、やめとこ、なんか勝手にいじってて、ちょっとなんか勝手にこの今のやつとかが勝手に撮られて動画上げられたらちょっと怖い、やめとこね。へえ、そっか、リールだけに表示、この真ん中のところだけに表示することもできるんだ。ありがとう。私はね、そうしたいな。そうしたい。ね。動画が静止画で、なんか、表示されるんじゃなくて、リールはリールだけに表示したい。楽しみだね。楽しみだね。リールがデュアルしてストーリーズやな、うわー、もう何がなんだかだわー、本当にデュアルって何、ちょっとデュアルって調べてみよう。インスタ、インスタデュアルとは、スマホの前後カメラを同時に使う新機能。へえ、だってらしいです。デュアル。でも今回はデュアル使わないかな。今撮影するんじゃなくて、あの、もう撮影したやつを。なので、難しいわ、難しいわね。え、そっか、はい、じゃあまた動画を編集して31日に会いましょう、会いましょう31日まで配信しないわけじゃないんですけど、もし投稿するとしたら31日なので、あ、でも30日でもいいな、ね、またなんか動画を上げるかもしれないぐらいは、なんかそう、初めての試み、あと投稿も多分すると思います。ぜひぜひよろしくお願いします。じゃあそろそろ終わろうかな。あ、ちょうど壇上が変わった。13位バードさん、ありがとうございます。12位ビッグボスさん、ありがとうございます。11位石井さん、ありがとうございます。10位ヒロピーさん、ありがとうございます。10位ヒーロさん、ありがとうございます。8位おいでませ元気さん、ありがとうございます。7位ネコラブさん、ありがとうございます。6位スランプくんさん、ありがとうございます。5位バリーさん、ありがとうございます。4位ケイさん、ありがとうございます。3位イソケンさん、ありがとうございます。2位ハルミンさん、滝野由美子、神推し、ありがとうございます。1位マサヤさん、野球プロスピエーカー、ありがとうございます、ありがとうございます。はい、ということで今日はベストヒット歌謡祭に ST48 が出演することが朝発表されて、すごくいい一日でした。
ありがとうございます。はい、ありがとうございました。ぜひ19時から10日、10日、11月10日の19時からです。え、本当にすごいな。あ、あと明日です。明日の19時半からは、もっと四国音楽祭2022が放送されます。これはあの NHK 四国なので、 NHK で放送があるのは四国の方のみです。はい、なんですが NHK プラスアプリで視聴ができます。はい、なので四国じゃないよ、リアタイできないよって方は、はい、あの放送が終わってから NHK プラスで配信されますので、ぜひご覧ください。そうなの、楽しみ。 NHK プラスでチェックします。ありがとうございます。そう、もうね公開収録だったから何したか言えるんですけど、あれ言っていいよね。だってみんな知ってるもんね。別に何したか知ってますって。そうだよね、あの、あ、でもどこまで放送されるんだろうねどこまで放送されるんだろう。まあそうだね、見た人はそれです。見てない方はじゃあ明日の楽しみということで、ぜひぜひお楽しみにくださいませませ。そう、明日また多分ねツイートすると思うので、よろしくお願いします。ぜひ見てください。またツイートします。おはようツイートでもいいかな。あ、収録以外にもあるみたいです。あ、そうだよね、なんか収録にいなかったアーティストさんとかが出演されるみたいで、ぜひぜひ。私たちは収録に参加してます。はい、よろしくお願いします。明日朝言おうかな、朝お伝えしようかな。明日もいい一日に。なりますように。楽しみだな、とっても。あ、インスタね投稿したので、ぜひ配信終わってからね、あの配信しか見てないよって方は後ほど見てください。あ、確かに19時半だからあれだよね、家出る前に知りたいよね、録画とかしたいし四国の方は。じゃあもし朝言えたら朝ツイートしたいと思います。ぜひご覧ください。よろしくお願いします。それでは、あ、そうだね、ブログも更新したので、ぜひブログの感想もお待ちしてます。なんやかんやでもう次のブログの更新まであと4日なんですけど、すみません、本当に。まあ月曜日だからハロウィンの日かな。ハロウィンの日はじゃあ配信ができてブログ更新できたらもうグーです。グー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 です。はい、頑張ります。頑張りましょう、皆さんも何かをそれぞれ頑張りましょう。はい、あ、回転ワンコは本当にあるお店です。はい、本当にあるお店です。あれもめちゃくちゃ面白かったと思うので、まあ皆さん TVer とかいろんなので見てください。それでは今日も最後までありがとうございました。明日も一日頑張りゆみりん。それではおやすみなさい。バイバーイ。おやすみなさーい。